はい、こんにちは。ですね、今回こんなもの買いましたシリーズなんですけど、ついに、まあ、題名見たらわかるんですけど、ついに、ダダーン。買いました。GoPro Hero 7 Black。いやー、初めての GoPro です。やっぱりね、YouTube やってたらね、この GoPro はね、避けて通れないんじゃないかと思いまして、今回、ついに購入してしまいました。はい、こんな感じで。一応、やっぱり海外版なんで、パッケージはこんな感じで、全部英語表記ですね。こんな感じで。一応、近くの、まあ、上新さんの方で買いまして、まあ、日本国内正規保証書っていうのがついてます。さあ、こんな感じです。外見はこんな感じですね。それで、調子に乗って、こちらの、バッテリー。まあ、標準バッテリーと、こちらの液晶保護フィルムも一緒に買いました。こんな感じでですね。こんな、横だったらわかんないね。こんな感じですかね。はい。それでは、開封の儀に入りたいと思います。この下からですね、開けるのが、ここかな。ここ、ジャーっと。でででででっと。うっと。で、これをパカッと、やっと。で、ここを、引くと、どうな、これなんだこれ。こう、行きましたね、こう。うっと、おー、こんな感じ。こんな感じですね。これが台、お、なんか台に乗ってる。これ、負けたらどうなんだ。硬い。ただの、なんだこれ。うわ、破けそう。なんだ、俺。とりあえず台に乗ってるような感じですね、こんな。こんな感じです。え、1、あ、これを開けるんだ。これを開けて、で、これを開く。お、なんだ。これを開けて、これを開く。なんだ、これ。で、スポット取れるって感じ。これ、あ、こうか。あ、なるほど、なるほど。こんな感じ。これをゴムを開けて、こっちを、こっちで押さえると、こんな感じですね。これで、はくっと。これで取れると。これが本体ですね。一応最初にこのちっちゃい、このカバーがついてる感じですね。カバーと、これもまた取れないけど。まあ、こんな感じのアタッチメントもついたような状態で、になりますね。見えないかな。こんな感じかな。で、この箱が、非常に開きに、あ、ここか。こういう風に開けて、ここになんか、説明書。これは全部英語ですわ。うお、わからない英語ばっかりです。で、こちらが、あ、GoPro のロゴ、シールですね。シールがあります。こんな感じでシールが。はい。で、こちらはまたなんか、まあまあ、サポートが必要ですかとか、韓国語とか、英語とかでいろいろ書いてますね。で、これも、まあこんな感じでちょっと、イラストっぽい説明が書いてますね。はい。この箱はこれで、あ、なんか、まだ入ってましたね。あ、これが USB のまあ、充電のケーブルでしょうかね。こんな感じで。どれぐらいの長さかな。よし。これが、まあ、これもまあ、短いかな。50センチぐらいの感じですかね。はい、これケーブルと。で、これ、あ、アタッチメント、ちょっと、なんか、替えのアタッチメント。ちょこちょこ。あ、と、充電だね、これ。まあ、これが充電。まあ、これちっちゃいやつが充電。と、アタッチメントがなんか2つ、こんな感じであります。で、まあ、あとはもう保証書のみになりますね。とりあえず最初に入ってるのは、ちょっとこんな感じ。これだけって感じですね。このケーブルと、まあ、なんか付属の説明書等があるって感じですね。アタッチメントの方は、これがちょっと R がついてて、これがなんかヘルメットとかにやる、あのヘルメットに、こういう感じで、ヘルメットに
ここヘルメットにやって貼って、まあ、ヘルメットの上につけるってタイプですね。でこっちの方は多分こっちの方は普通のフラットなんで、まあどこ車とかでもどこでも、まあ、使えるタイプ、まあ、R のやつと平坦のやつがついてるって感じですね。はい、それではこのカバーを外してみたいと思います。結構ここをねガチッと結構力強く外して、でこの後ろカバーを開けて、でこういう感じでまあ押すような感じですかね。前からグイッとグイッと、結構ガッチリ入ってるんですよこれが、なかなか。さっき一回やったんですけど、もう一回こうグッとググッと、なんだこの上のボタンが引っかかってんのか、こうこんな感じでちょっとググッと、かなり硬い。よし、来た、うん、こんな感じでパクッと外れましたね。こんな感じでカバーが外れます。ただこの純正のやつが一応まあホームページ見てたらやっぱりここになって、このカバーだったらこの蓋が、こっちの蓋があるんですけど、これをピュッてやると、なんだこれ、あれ、このボタンを押して、これまたなんかこれやりにくい、なんだこれ、なんでさっきはできたのにこれなんだ。よし、こんな感じでちょっとボタンを押しながら開くと、ここですね、こちらにちょっと見えるかな、 HDMI のちっちゃい端子と、まあ、充電用の端子が2つあるって感じですね。でこのカバーが、この純正のカバーだとほら塞がっちゃうんで、あ、こっちかな、こっち塞がっちゃうんで、このカバーだったらこれ開けて充電ができないって感じなんで、まあちょっと開けてやる場合は別途このカバーを買わないといけないって感じですね。と、よし、これを直して、こっちに充電、この下がこういう感じで、ここに、まあ、充電器を差し込むって感じですかね。これどっちがどっちだ、お、こうか、お、なんかもうこのテープ、こうかな、こんな感じかな、あれ、なんか逆か、うん、こんな感じかな、あれ、うん、こっちがこうだからこうだな、こうだ、グッと、あ、これでガチャッと、これでガチャッと、こんな感じで、これで、お、これで今ちょっと電源がつきましたね。これで一回電源いってみましょうか。これで、これ電源動くかな、お、ピッピッピッと、このカメさん、このカメさんなんだ、このカメさん多分シールだな、あ、ちょっと待ってください。はい、それではですね、このさっきのカメさん、やっぱり最初にこのシールが貼られてたんで、まあこれ剥がして、さっきの保護フィルムをちょっとなんとか貼りました。なかなか僕こういうの苦手なんで、ちょっと1回目最初に貼ったここちょっと気泡入ってるし、まあこっちはうまくいって、でこれもまあ貼ってるけど多少ちょっとあるかなって感じで、まあこれで、でちょっとさっき言ってなかったんですけど、ここに、まあ、このメモリーカード、充電、バッテリーの横に、このメモリーカード差し込み口がありますね。これ、ここですね。ここに入れて、一応電源を入れてみましょうか。これこんな感じで。ここに、横にモードっていうのが電源ボタンありますね。これかな？この横のボタンじゃなくて、この上のボタンで電源今立ち上がりましたね。こんな感じで今これを中文、日本語にして、これでボタンを押すのかな？はい、一応タッチパネルで、この GoPro を使用することで、記載同意するって、これ同意するのかな？で、ビデオと写真の撮影場所を取得します。あ、GPS 機能があるんだ。オン。GoPro アプリ、スマホに GoPro アプリをインストールして設定を完了します。カメラの電源をオンにしたままアプリの指示に従いますって。なるほど。メディア簡単に転送編集共有することができますということですね。まあこんな感じですかね。あ、充電がもうなくなりそうだ。あ、もうあっという間にやっぱ充電しないとダメですねこれ。最初の充電切れましたもん。ちょっと充電します。はい、それでは一応充電している間に、一応ですね、その Apple 使っている方は Apple Store で、で、
Android 使われてる方は Google プレイヤーで、こちらの、GoPro っていうのをインストールするっていうのを勧められて、でインストールした後にこの Quick っていうのが右側なんですけど、これが動画編集ソフト、この2つをインストールをしました。でこれの GoPro を立ち上げると、あ、こんな感じでもう Bluetooth に接続されてるんで、こんな感じでこっちで携帯でなんと操作ができるっていう形ですね。ちょっと横にしてみましょうか。こんな感じで、こんな感じでビューとこのカメラを、このカメラをこれで調整できるって感じですね。カメラを動かすとこんな感じで、カメラを動かすとこんな感じでって感じですね。でそれでこれなんと、これ電源のオンオフもこれでできますね。なんとこれが電源なんですけど、これで電源オフにしてます。カメラがオフで、これでまたカメラを立ち上げるって感じですね。で電源をオンにしてます。ちょっと時間かかってるけど、こんな感じで、であとはこの今が録画、この機能、これがタイムラプス機能で、写真っていう感じで、もうでここでもう画像を見ることもできるんで、すごいこんな機能がついてて、もう感激ですね。悲劇感激って感じで、ちょっと古いですけど、まあこの機能がついてるって感じですね。あとは若干やっぱりBluetooth での接続なのかまあわからないですけど、若干このカメラ遅延はありますね。ちょっとカメラをこう動かすとわかるんですけど、こういう感じで、若干リアルタイムではないですね。やっぱちょっと何、まあコンマ 0.5 から1秒以内の、まあ、誤差はありますね。まあでも、まあ、全然いいんじゃないでしょうか。カメラを、このちっちゃい画面を見らずに携帯できるっていうのがいいんじゃないかなと思いますね。前方の液晶画面はこんな感じですね。とりあえず今が録画モードでなってまして、こんな感じでなんかちょっと見えるかな、 1440×60W00 で、一応時間、残りの時間がメモリーカードで時間がありと、これだけ取れますっていうのと、右側が充電の量ですね。で横のモードを押すと、これでこういう感じでカメラに切り替わって、で、カメラの場合はこういうカメラマークと、なんか 12MPW00 あとこの写真が999枚撮れますと充電のマークで、もう一個これがタイムラプスの、画面になって、こんな感じで書いてますね。こういう感じで前面の液晶はこうやって切り替えが分かるっていう形になってますね。はい、それではですね、気になるね価格なんですけど、一応今回僕が買ったのが上新さんで、本体価格がまあこちら記載されている通り、一応定価が 53,460円税込みで、これをなんとか安くしてくれよってことで、まあ上新結構使ってるんで、まあ 49,500円税込みまで頑張ってもらいました。で次のまあ用品は、まあ充電器が2592円、まあこれは 10% 割引ですね。で、フィルムは、定価が1382円を、まあこれも 10% 割引という形で、まあ合計5万3000の込みで、まあこの3品を、購入することができました。で本体価格がまあでも 49,500 円税込みは、まあネットでも調べてもまあいい方ではないかとは思います。で、まあ、ネットでもし安くで購入された場合は、ただ海外の、ものなんで、上司さんの方にも言われたんですけど、1年保証しかつかないんですよ。だから海、ネットで買われた場合は1年保証しかつかなくて、で、上司さんの方で僕、5年のやつを一応、国内メーカーだったら、クレジットカード持ってたら、5年の無償保証ができるんですけど、これ海外版だったんで、まあ、別途、1485円。これで一応5年保証がつく形なんで、もしね、本体だけは、まあ近くの量販店さんとかに買われて、まあ保証をつけた方がいいのかなとは、まあ僕個人的には思いますけど、まあ、それはもう皆さん、ここ、自分で検討していただければと、買われる方は検討していただければと思います。
で、総評なんですけど、一応全体、トータル的には非常にやっぱり買ってよかったなと思います。携帯とかにつなぐ機能とか、この小型のコンパクトさですね。で、問題なのはやっぱこのカバーですよね。カバーがやっぱ最初からもうちょっと考えて、ここね、最初から大きくしてくれたらよかったんですけど、次回、8とかそういう形で、GoPro さんの方が考えてくれたらと思いますね。で、今回の本体の、レビューに関しては一応これで終わりたいと思うんですけど、今後一応この、ですね、今アタッチメント、今頼んでるので、このアタッチメントの付属の件と、あと動画撮影ちょっと使いまして、動画撮影とかの件でまた気になった点があれば、また第3弾という、形でレビューを、第1弾、第2弾、第3弾っていう本体、アタッチメントで、撮影後っていう感じで撮りたいと思ってますんで、皆さんぜひ、チャンネル登録をぜひしていただいて、残りの視聴もしていただければ幸いです。またご視聴よろしくお願いします。